どうもボビーアートレーザーのボビーです。今日はですね、ハットの手入れを、しようかなと思いまして、動画を撮ります。これは私が毎日、もう3年ぐらい被ってるハットです。もういい感じにやれてます。ちなみに新品の状態は、こういう感じですね。ちょっとあの画面がはみ出てますけども、カチッとしてますね。革のね、あの表面の仕上げはちょっと違うんですけども、こんな感じで自分の形になってますね。それでですね、毎日使ってるんで、あのカビとか何もそういうのはないんですけども、どうしてもこのなんていうか、ほこりじゃないですけども、なんかこうついちゃうんですね。でそれを手入れしようかなと思ってます。でですね、普段使っているものはですね、こうムートン、ね、ムートンとか使ってるんですけども、あと鹿のセーム革ですかね、鹿の革のね、よくメガネ拭きとかに使うようなやつですね。だけどない場合ってあるじゃないですか。そのためにですね、フリースとかでもいいんですけども、今日はですねこのストッキング生地ですね、奥さんとかにね、もう捨てる前とか伝染したやつとか もらってください。それで十分です。じゃあね、こういうところからいきましょう。ツヤツヤになりますからね、これで、どうしてもほこり取りみたいなもんですね。普段使ってるもんでしたら、もう日頃の手入れっていう感じで捉えてください。こういう感じで、この隙間とかですね、あとこういう脂肪のところをですね、やっていきます、ね、こういう隙間のところとか、普段触ってるもんなんで、もう割とテリテリなんですけども、こういう隙間とかも、またツヤめいてくるんですよね。意外に使えますよ、裏技でも何でもないんですけどまあ僕、僕のいつもやってるだけの工程です。で皮をですね、また復活、これどうしても型崩れが気になる方とかね、もしおいででしたらね、これは推奨してはないんですけども、例えば自己判断なんですけども、自己責任で行ってほしいんですけども、もうこれを濡らしてですね、で新聞かなんか丸めて、こうきちっとこうして影防止をするっていうか、影でね、日向でやったらカリッカリになりますから、もうでもこう何日か刺して、乾けば、多少戻りますね、形が、ね、濡らしちゃいけない、濡らさないでください、濡れたところに置かないでくださいとかいうありますけども、やっぱそういうことで型崩れが心配なんですね。それとか型紙っていうか、こういうとことか、カバンの底とかにたまに紙、厚紙を使ったりとかして、やっぱりいうものがあるらしいんですね。やっぱそういうのもあって、濡れては困るものもあるみたいですね。こんな感じでですね、感じで照れてるんだったでしょ。あとこういうクリームとかを使って、ラナパーとかこれマッサングペーストとか、こういうのクリームを使ってメンテするのもあるんですけども、これハットの場合はですね、こう塗り込むのはたまにやるんですけども、防水も兼ねて、あんまりやりすぎるとね、するとこうほんまに腰のないふにゃふにゃになる、柔らかくなるんでね、僕はほどほどにしか使いません。キャスケットとかソフトな感じで、被るものはクリームをよく塗りますけども、もうハットの場合は割とこういうもので磨いて、普段使ってるものに関してはですけどね、磨いて、手入れしています。じゃあね、またお会いしましょう。バイバイ。